大津湖、岸奈義佐公園は、滋賀県大津市浜大津にある公園。大津港の東から、石山駅近くを流れる森越川まで、琵琶湖畔に約4.8キロメートルにわたって続く、細長い公園。東海道本線の大津駅石山駅、京阪石山坂本線の琵琶湖浜大津駅、石山寺駅が並走する。多くのスポーツ施設や文化施設を含め、 6つのエリアに分かれて整備されている。1998年9月竣工。2007年から、大津市の中心市街地活性化基本計画の事業の一つとして、株式会社まちづくり大津が様々な面からの整備を進め、事業の一環として2009年4月23日には、ビワコホールの西隣に4軒のカフェ、渚のテラスがオープンした。 琵琶湖の景観を楽しみながら散策できる公園として、軽スポーツや犬の散歩なども含め、数多くの市民、観光客に親しまれ、利用されている。1995年に都市景観百選を受賞。地球環境関西フォーラムが選定の関西自然に親しむ風景百選に選出。比叡山と琵琶湖に囲まれた渚公園。遠方には、 ビワコホテルや大津港ビワコ花噴水を望むことができる。周辺地帯は国内有数のオペラホールがあるほか近年再開発が進み、マンションやリゾートホテルが立ち並び、ビワコを望むカフェやレストランも多くオープンしている。ありがとうございます。